さあ、マソッドチャンネル始まりました、今日はですね、昨日前日にですね、K1 大阪大会があってですね、まあ、その翌日なんですけど、今日は昨日試合終わったばっかりの安保選手が来てくるので、そこでちょっとこう昨日のお話とか、まあ、いろんなことを聞いていきたいなと思っています。すいません、申し訳ないです。お疲れでした、昨日は。ありがとうございます。あ、てるくんも来た。初めまして。じゃあどうも。あ、よろしくお願いします。お願いします。遅くに集まって、わー、ありがとうございます。カメラ映らせていただきました。はい、座ってください。はい、ありがとうございます。昨日お疲れした。お疲れました。見事ね、1ラウンド KO 勝利。そうですね、一応結果としては狙ってたね。狙ってたというか、その、なんていうんですかね、結構その休憩の入る時に、うん、あの、マソドさん、うん、ちょうどこう、なんていうんですか、僕がアップ終わった時にこう、帰れる時にお見えになって、今ちょっと渋い試合続いてるから頼むよっていうのを、まあ、言葉で付き合い入って、はい、ちょっとまあこれ倒さないとまずいなっていうので、まあ、いつもよりかちょっとハイペースみたいな感じでちょっと行かせてもらいました。いや、昨日たまたま試合の前にこうバックステージでアンポ君がアップしてて、はい、それ終わりで歩いてたんで、ちょっと盛り上げてね、頼むよって一言声かけたんですよ、はい、もう1ラウンド始まってすぐさ、まあ、最初蹴りから行ったけど、はい、まあもうすぐもうパンチブンブン振り回すからさ、見ててちょっとヒヤヒヤするわけ。そんなブンブン振り回したら向こうもパンチあるし、カウンターで一発当たったら、はい、と思ってちょっとね、ちょっとヒヤヒヤしながら見てたんだけど、ちょうどしかも一発もらっちゃって、うん、こうそうなんですけど、うん、何も左フック、いや多分ね、左ストレートを、うん、まあ、ちょ上にそれたんでよかったんですけど、うん、あれまっすぐ当たれたらちょっと危なかった。パンチあったでしょ。ありました。パンチあるよね、体大きいもんね。はい、はい、パンチありました。一発目のダウンは右ストレートだったっけ。何なんですか。踏み込みのフック2ですね。フックから、はい、それでその後にボディ、ね、右のオーバーですね。右のオーバー行って、で最後は、なんか分かんないですけど、バックフローで。そうだそうだそうだ、あのバックフロー初めてなんでしょ。はい、練習でもひらめいたみたいなこと書いてあるんですか。はい、ひらめいたというか、そのなんていうんですかね、 なんであれをやったのか自分の方が分かってないんですよ、うん、練習とかであんましないんで。なんかこうネットの噂ではベラトールで堀口君がやられたからはい、はい、その敵討ちなんじゃないかみたいなあ、でもその映像はツイッターで流れてきたんで見てたんですよ。あ、見てたの。はい、多分、はい、もしかしたら、あ、じゃあちょっとあるかも、ね、あるかもしれないですね。はい、右のフックリオーバーハンドっぽいね。これダメージあるね。これ手応えあるわね。はい、もうこれ無理だろうと思ったでしょ、この時点で。そうですね、これが何でだろう。バックブローだよね、はい、しかもこのままこっち行ってるっていう、うん、はい、何で出たんですか。いや、それやっぱ見てたからちょっとやっぱ無理な、 あったね、まあ、最高の勝ち方だったね、はい、それまでこう結構判定ついてたからね。はい、それは、はい、思いました。汗一つかいてない。でも一発もらったんだね。なんかこう試合で見てるともらったの全然分かんなかったけどね。あ、それこそさっきマソさんがあのおっしゃってた、試合で見てたマスクで多分もらってます。はい、これ試合の当日が 67.? 当日ですか。あ、軽量が 7.5 です。で、はい、試合の当日は何キロ。73。結構増えたね。多分、はい、6キロぐらいは戻るんで。でもまあ全然体重さは感じてないでしょ。あ、全然、はい、重たくないですね。むしろウェルターに上げて、うん、そのスピードとかキレみたいな部分は増したなっていう感覚は、うん、やっぱその適正体重なんでしょうね、うん、その、はい、うん、力が抜けてる感じがあんまりないんで、うん、すごい動いてて楽しいなっていう感じがあります、うん、力出る感じする。はい、します。65はちょっときつすぎたもんね。きつかったですね。はい、今年はこれでね、まあ、とりあえず終わって、そうですね、また来年もね、どういう風な感じなんだろうね。リングサイドにノエル君もいたしね。はい、半年間は怪我でできなかったんですよ、うん、その試合自体が、うん、で7月からもう全試合に出場して、で5試合やったんで、でまあ一応5試合でした。結構多いね。そうなんです、かなりも試合ばっかりしてて、うん、まあ、一応その 4勝1敗、1敗もノエル選手で、うん、それがまあ全部 KO で勝ってて、でまあ日本人選手はもう正直やる相手がいないという、うん、状況になってしまったんで、まあ、例えばその外国人選手が入ってくるなら、うん、まあ、ピケオ選手なり、うん、他にハッサントリー選手とかもいると思うんですけど、うん、とかとやって、まあ、ノエル選手に、まあ、リング上で言わせてもらった通り、うん、まあ、1年間、もしくはもしの次になるのか、
にリベンジをして、ベルトを取り返して、奪いたい、取りたいと、はい、思ってます。もう一度タイトルマッチをやるまでこう、みんなが納得するような相手とやってっていうことですね。そうですね。はい、なるほど。まあでもね、今は負ける気しないんじゃない？まあそうですね。負ける気は、はい。うん、まあでも、そうですね。まあ、ノエリ選手にも、ノエリ選手に関して言えば、負ける気はしてないです、正直。ただ、じゃあ絶対勝てるかって言われたら、今の状態では 100% とはいけないんで、やっぱりもっと自分自身、基礎レベルからもっとレベルを上げていかなきゃなっていうのを感じてるんで、まあ、あの後、昨日僕が勝った後にリングで優勝してても、すごい余裕の演技してたんで、はい、奪い取ったろって感じです。あの試合の後はなんかこう、今はどんなトレーニングですか？今は、マサトさんとコラボさせていただいて、あのダッシュ の, あの習慣を3日に1回に走ってる、走りやすくなった、はい、走ってます。一人走ってるの？一人走ってます、トレーナーさん、はい、一緒にやってる、はい、坂道とあと階段をやってます。800はまだできないです、怖くて。いや、怖いことやった方がいいよ。はい、やります。まだ、ね、年内に始めた方がいいね。そうですね、まあ、ね、はい、年内3週間くらいあるから。そうですね、まだね、ほぼノーダメージだし、はい、1週間くらい休んだらね、はい、テレビも知らせた方がいいね。あ、僕はでも大丈夫です。大丈夫です、はい、ルキは体力あるんで練習しなくても。練習しなくてもテレ君は何、格闘技やってるの？いや、僕は10代の時にその本当によくある話みたいに先輩になんか近くで出ろやって言われて、で、ちょっと周りに格闘家が多くて、うん、はい、ちょっと練習付き合ってもらって、で、試合終わったらもう何もしないみたいな、うん、すいません、失礼しました。もう好きすぎて。でも YouTube のその体操の登場の仕方は本当に意味で絡んできた。あ、そうそう、はい、それ見てよ。だから最初なんかこう、はい、ね、なんかでも根性がすごいもんね、はい、あ、本当ですか？根性すごいよ、なかなかいないよね、誰にでも向かっていくもんね。そうです。いやいや、ちょっと、はい、すごいよ、ね、無神経なだけだよって一番危ないタイプで。そうです。何でも熱い男です、本当に、ね。あ、そうそう、これね、前言いたかったんですよ、自分のチャンネルで。好きな、当時 K1MAX で、僕小学校2年生でして、本当に一番好きな選手ですよ、は、グワカオでした。あ、グワカオ、はい、まあ、タイプ的にね、めちゃくちゃ好きでして、うん、あの、黄色いパンツを履いて登場してる時にグワカオ、やばくて、かっこよかったよね、はい、オーラあったもんね。そうなんですよ、うん、あれ見て、僕、グワカオ選手会いに行きました、タイに、テレビの番組、当時は僕毎週テレビ出たんですよ、読売テレビの、うん、テレビで出て、でその企画で、うん、ブワカオ選手に会いに行くっていうので、へー、はい、バンコク？あ、行きました。当時いたジムに。そうですね、もうめっちゃくちゃ田舎の方のジムにですね。へー、そうなの。はい、行かせてもらって、で、マサトさんがブワカオ選手にリベンジされたじゃないですか、うん、あの時に僕、悔しすぎてめちゃくちゃ悔しかったです。ちなみにお母さんはマサトさんの大ファンすぎて、うん、あの三連休あるじゃないですか、あそこの横にマサトさんのポスターが立ってます。そうなんだ。で、僕からしたらブワカオ選手が大好きで、そのブワカオ選手を倒した方なんで、あの、当時ですよ、クソ、マサトは俺が絶対倒しちゃうと思ってました。なるほど、はい。いや、でも本当にすごいなと、もうね、立ち技格闘技の本当一時代築かれた方で、昨日僕それこそ試合前にマサトさんの最後の引退の時のあのアンディ・サワー戦の前の、うん、試合より練習の方が強いっていうその動画を見て、モチベーションが高まりましたね、はい。いや、でも練習の方がきつくない？まあ練習の方がもちろんきついのはきついですけど、まあ精神的とかいろんな面を含めたら、まあどっちもきついなっていうのはあります。いや、もうね、だから練習がもう毎日同じことの繰り返しでさ、2ヶ月間くらい練習行くのが俺の場合いつも恐怖なわけ、はい。これから苦しいこと、まあ、特にさ、ダッシュしないさ、僕もそうそう、ミットもいかに自分を追い込むかってミットをやってたの。あ、はい、こう心拍数を上げることを目的として、はい、だからミット蹴る前もいつも緊張してたからさ、あ、それに比べるとこう最後の試合は試合の方が楽だったかな、はい。ただブワッカオ戦で言えば2回目にブワッカオってやった時はめちゃくちゃ緊張したね。俺、あ、したんですか？すっごい緊張した。あの時のブワッカオってもうめちゃくちゃ強かったじゃん。はい、でもほとんど完封でしたね。完封したけどもう緊張感半端なの。ああ、そうなんですか、うん、一発目1ラウンドダウン取った後にこれで勝てると、これでこのままいったら勝てるって思ったらさ、はい、2ラウンド目ガンガン来てさ、ああ、なるほど、ちょっと守りに入ったわけ、はい、したら、あ、ちょっとこれやばいと思って、
でもこのまま守りに入ってたら負けるから、でも3ラウンド目はやっぱ攻めなきゃダメだと思って、攻めていって、はい、そこをポイント取って勝つ。あ、試合緊張したな。まあでもあれじゃない、次ノイリス、ノイリ君ってやったらめっちゃ緊張するんじゃない、リングで迎え合ったらするんですかね。いや僕はいや本当早くしたいなっていう、早くそこまでたどり着きたいなっていう気持ちが、やっぱり追う方が強いじゃないですか、うんうん、まあ楽だね、精神的に、ね、はい、僕自身去年山崎選手に KO 負けした時もすごいやっぱ自分の中で余裕を持ってたんですよ、うん、でその自分がもう追われる立場になってて、もう一回戦ってる相手っていう、うん、印象で、多分木村稔選手も昨日と同じ状況だったと思うんですよ、ね、うん、どっかしらこう慢心してたっていうか、うん、だからまあ僕は、まあ、ノーリー選手がそれで慢心してるとは思えないんですけど、まあがっつり追いかけていって、はい、ベルトを奪い取ってやろうかなっていう。まあ、追いかけてる方がね、はい、強いしね。じゃあ、来年にはもう取り返したいって感じだよね。まあそうですね、対戦相手がもういなければやりたいなっていうふうに思ってますね。まあ、結構言ってたもんね、木村もね、もうアメバでね。はい、言ってました。言ってたよね。はい、木村選手、何をするんですか、ボクシング。ボクシングというか、いや、だから K-1 なぜやめるかみたいな。あ、僕見れないんですよ。あ、見てないんですか。いや、でもやめるんですかね。今もやめるんですかね。やめると言ってるけど、でもあのまま終われないですよね。終われないよね。あの負け方して、こう次行ってもなんかちょっとね、ちょっとどうすんだろうね。いや、僕だからちょっとまあ、まあ、負けてるんでね、まあその木村選手一回やりたいっていうのを、うん、言ってて、結構盛り上がったんですよ、そのファンとかみんなとか。だから今日一夜会見これからあるんで、ちょっと行く前に、一戦どうですか、いいじゃん。はい、言ったわ。それ体重どうする。いや、もう全然70キロやります。お、はい、70キロいけるもんね。いきます。ね。わ、ちょっとそれ盛り上がりそうです。盛り上がるよ。それ面白いよ。それ言いますじゃん。うん、はい、言っていますいい、ね、はい、ね。それも見たいからね。はい、本当なんか全然ベルトとかも買って、あ、さあベルト取られたんですね。いや、取られた。本当スペシャルカードみたいな、全然1試合70キロでやってもいいんで、僕は、うん、いいね、はい、面白いね。それ来年のね、ちょっとね、楽しみのカードとしてね、やめさせねえぞいや、よかったです。ここで話させていただいたことによってひらめきで、はい、出たんで、よかったです。やっぱ話題作っていかないのね。そうなんです、ダメだからね、はい、じゃあ今日はね、昨日試合終わったばっかで来ていただき、いや、ごめんなさい、こちらこそありがとうございます。じゃあ来年ね、はい、まあ、今言っていたスペシャルファイト、木村稔の実現するかどうかわからないですけど、はい、わからないですけど、はい、まあまあそれも含め、外国人選手を、ね、はい、とやっていったり、まあ、最終的にはね、もう一回、ノイリー選手の、はい、リベンジマッチとかね、はい、まあ、いろんな楽しみなカードが来年あると思うんですけど、それに向けて、はい、またさらに強くなって、はい、まあ、ここでね、応援して、頑張っております。勝利していきます。はい、今日は、昨日試合終わったばっかりのアンプルキア選手に来ていただきました。それではまた、ありがとうございました。もう一個だけいいですか。いいですか。いいんですか。ありがとうございます。いや、よし、お前気まずいから、マジよし。